この流木。皆さん毎度、亀次郎です。ご視聴ありがとうございます。先日、水中冬眠をしていた草亀の黒吉くんがですね、目覚めましたので、もうね、ずっとメンテナンスしていなかった亀池がね、苔まみれなんで、まあこれをね、清掃しながら綺麗にしたいと思います。で、川口にある爬虫類専門店、レプティバグさんで買っていた、流木がね、いやー予想外にね、まあ設置してみたらっていうのがありますので、そういった動画です。それではどうぞ。Thank you.
ほーい。それでは流木について。この流木は最初にね、説明したように、爬虫類ショップのレプティバグさんのところで譲っていただきました。当初はカナヘビを飼育する予定だったんだよね。で、ケージを作ったんですけども、そのケージに入らなかったので、カメ用に保管していたっていう状況ですね。で、この流木を、まあ、地上で使うね、もともとの予定で、頭からアク抜き全然離れちゃってて、いざ亀池に入れようと思ったんだけど、アク抜きしてないと。やばいなと思ったんですけれど、まあ、ちょっとね、試しに入れてみたんですが、ほとんどアク出てないんですよ、これ。おかしいよね。まあ、もしかすると一番最初のところ保管で煮出してくれてるのか、まあ、雨ざらしで、まあ、ある程度の年月を、まあ、経過しているものなのか、まあ、結果的にはすごい良かったです。で、水場の中のね、隠したいところまでちょうど枝ぶりで隠せたので、なんかね、本当に助かった。まあ、そんな感じの流木で大変満足したと思います。陸地はね、冬眠しているなっちゃんが起きる前に掃除したいと思います。あとこれね、近所の子供にね、おじちゃん何も入ってないのって言われてしまったので、お魚10匹入れました。大変喜んでましたよ。さてね、ここはね、これから冷却ファンとかもいろいろ入れるんですけれど、実際夏にね、イモリをお迎えできるかはまだはてなです。入れたいね。口細は分かりませんが、金魚は未だ1匹も欲しいになっていません。この金魚はじいちゃんにもらった金魚なので、大事に育てないとね。やっぱり自然のものはいいね。今まででこのレイアウトが一番気に入ってるかもしれません。黒吉くん、もう少し暖かくなったら、まああと1ヶ月ぐらいだと思うけど、ハーフ美女が2人来るからね。もうお前はハーレム状態だぞ。さあ、みんな仲良く暮らしてくれるといいんだけれど。で、ね、女の子が増えるから、みっくんとの関係もね、多頭飼いになって、問題が解決するいいなと思っております。ご視聴ありがとうございました。またいろいろやっていきますので、遊びに来てください。チャンネル登録よろしくお願いいたします。それじゃまたー。